脅威は巨匠に散った。密かに巨匠へ潜入していたものの敵に見つかり撃たれたのだという。その報告を聞き龍禅は首をかしげた。脅威ほどの将が討伐軍も気づかぬうちにあっさりと撃たれてしまうことがあるだろうか。その答えをもたらしたのは巨匠に囚われていた長江だった。心当たりがあるという彼の言に従って龍禅は長江の過去へ渡った。この時この場所には東卓軍の厳重な監視が置かれていました。かくいう私もここで舞い踊る姿を見初められ東卓殿に献上されたのです。怪しい人物だと思われて捕まったのね。その時近くで別の騒ぎが起きたことを覚えています。それが脅威なのだな。きっとその時に怪我を負ったのだろう。ここを無事に突破させれば脅威を助けられるようだ。私が出れば。私の記憶が確かなら、じきに南で騒ぎが起きる。私が出る。それは脅威だ。ではこちらで先に騒ぎを起こしましょう。敵の目を引きつけるのだ。脅威はまだ来ないのだな。待つ間この辺りで遊んでいよう。報告、北に侵入者を発見しました。わざわざ網に引っ張りに来るとはどこのアホだ。長江殿は美しい舞が得意だと脅威を待つ間を見せてもらえないだろうか。さすがは龍禅殿、お目が高いですね。いいでしょう。超旬外の美技ご覧ください。俺と勝負だ。覚悟しろ。私で良いのか。この辺りは警戒が厳重だな。しかし足を止めるわけにはいかない。急ぎ正妻殿を助け出し龍禅様を救わねば。待て、貴様何者だ。しまった、見つかったか。報告します。北に送った兵からの連絡が途絶えました。何をやっている。南の兵も送れ。さっさと捕らえろ。敵の侵入者手だれのよう。私が抑えに行こう。北でも誰かが戦っているのだ。これでこちらの敵が減っているようだ。長江殿、もう新しい技は無いのだ。
仕打ち。少々見飽きてしまった。ではとっておきの技を披露しましょう。見事だ。そなたは我が策に欠かせぬ。頑張るよ。目の覚める戦ぶり見事。私の知略に勝てると思いか。これで口当てろ。少し待ってくれ。邪魔よ。この音のめ、私が北の侵入者を捕らえよ。今だ。この数なら突破できる。将校殿、新しい部隊ができたよ。あちらで待ってみてはどうだろう。眩しいほどの働き。侵入者め、逃がさんぞ。集中。そう簡単にはいかないか。そなたは我が策に欠かせぬ。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。突撃。置いておけ。次は容赦しねえぞ。敵将打ち取った。突撃。覚める戦ぶり見事。集中。メッス。集中。敵将撃ち取った。策に欠かせぬ。好き勝手に暴れてくれたな。わいたちは俺が止める。骨ごと噛み砕いてくる。これぐらいにしといて。敵将撃ち取った。
メッス侵入者は俺が残らずひっ捕らえてやる。敵将、討ち取った。集中。あの、あなたの戦は本当に美しい。一撃。これで敵の注意はこちらに。あと脅威だ。このままでは到達の恩を売れん。兵力を北に集中せよ。他の侵入者だけでも捕らえるのだ。敵は北に兵力を傾けたようだ。これならいける。真の三国無双、目の覚める戦ぶり見事。俺と勝負だ。覚悟しろ。私でよい、私でよい。少し待ってくれ。さあ巨匠を急がねば。どなたかは存じないが、他の方もご無事で。私が出る。南のネズミは逃がした。まあいい、想定内。北の侵入者は決して逃がすな。全兵力を持って捕らえるのだ。突撃。Thank you.
冷める戦ぶり、お見事。集中。撃ち取った。見事だ。そなたは我が策に欠かせぬ。集中。
将、討ち取った。あなたの戦は本当に美しい。集中。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。ネズミごときに構っていられるか。私は帰るぞ。長江殿、素晴らしい舞だったぞ。今度またゆっくり見せてもらえるだろうか。もちろんですとも。さらなる美儀をお目にかけましょう。あの脅威殿のことは、未来への希望、信じて進むだけ。いい汗をかきました。長江殿は素晴らしい舞手だな。訓練すればあなたのように舞えるだろうか。
私の域に達するには長い年月が必要でしょう。ですがあなたの中に眠る美の素質を開花させれば必ずや。あのお二人とも分かっている、脅威のことだろう。大丈夫だ聖祭、過去は変わった。さあもう一度あの時の巨匠に戻ろう。おや、うまくいったようだ。